おはようございます。今、コーヒーを飲んでおりました。美味しい。豆がなくなってしまったんで、買ってこないといけないですね。では、作業を始める前に昼ご飯です。祖母にもらったヤクルトのラーメン。これね、めちゃくちゃ美味しいですよ。なんかね、あの、結構スープが最初から胡椒効いてる感じで、スパイス感がめちゃくちゃあって、想像より美味しかったです。ヤクルトって栄養ドリンクのイメージあるんですけど、ラーメンとかもあるんですね。麺がね、ちょっと緑っぽいって祖母に言われて、確かに緑っぽくて、なんか体にいいやつでできてるらしいです。500ml のお湯で3分茹でるだけでできるっていう。あと、この粉入れるだけ。この新しい電子レンジで、この前、このチャーシューを温めてたら、爆破したんですよね、やりすぎて。前の電子レンジが本当に温まり悪くて、牛乳一杯とかでも本当に5分とかかかったので、その感覚でやると、あ、やばい、もう湯気が出てきてるけど大丈夫かな。一応40秒にしてるけど、その感覚、前の電子レンジの感覚でやると、やりすぎて爆破するっていう。まだ飲み物ではやったことないですけど、肉ではやりました。 OK です。できました。ラーメンのトッピングってうまくできた試しがないんですよね。綺麗にやるのって結構難易度高いと思うんですよ。今一応チャーシューとネギと海苔やってますが、まあ海苔はだんだん慣れてきたかな。チャーシューはちなみにこれは地元から持ってきたやつです。うまい。やっぱ最初からスープになんかこうスパイスが効いてるのがいいですね。麺も美味しいです。なんか栄養食品みたいな感じになると味が微妙みたいなイメージあるんですけど、これ全然そんなことなくてめっちゃ美味しいです。そういえば昨日めちゃくちゃ嬉しいことが起きました。これね、愛用している、マウス、ロジクールの、G502 というマウスで、もう本当にね、どんなマウスよりも、まあいろいろ家電量販店とか行って実際に触ってみたりしてるんですけど、もうこれが一番こう、握った感じしっくりくるんですよ、形が。なのでめちゃくちゃ愛用してるんですけど、これがね、どのくらい前だろうな。何ヶ月か前に反応しなくなっちゃったんですよ。これ有線で接続するタイプなんですけど、この先っぽ、USB 挿しても認識しなくて、もちろんマウスカーソルも動かないし、ここに、ロジクールのロゴとか、こう、イルミネーションがあると思うんですけど、これも光んなくて、これなんか結構持ち運びとかしてたんで、断線とかしちゃったのかなと思っていたんですが、昨日ダメ元でもう一回接続してみたら、接続できたんですよね。だからちょっと何が原因かわかんないんですけど、復活しました、この G502。でもね、変えたところとしては、この MacBook にハブ的なのがつながってるんですよ。USB のポートが一つある。でも、このハブ USB ポート一つしかないので、別に USB を4つに増やすハブをつないで、そこにこのマウスをつないでたんですけど、なんかそれだと動かなくて、で、こっちの MacBook に挿してるハブに直接挿したら、なんかいけたんですよね。でも、その、USB を4発に増やすハブも別になんか、他のハードディスクとかは認識してたんで、そっちが故障してるっていうのも考えにくいんで、相性問題なのかなって思ってますけどね。どうなんでしょう。まあでもとりあえず使えるようになってよかった。マウスがね、もう、マウスなしで、もうトラックパッドのみで運用してたんで、めちゃくちゃね、大変でした。あの、結構自分マウスはないとダメで、トラックパッドだけでも十分っていう人いるんですけど、ちょっとね、マウスはないと自分ダメなタイプなんで、結構辛かったです。でもよかった。めっちゃ楽になりました。今日は、ちょっと部屋が汚くて申し訳ないんですけど、部屋のこの家具のレイアウトを変えていきたいと思います。で、今回はどう変えるかっていうと、まあ変えたばっかなんですけど、まあ今、
こんな感じになってます。で、どういう風にするかというと、まず、ソファーとこのテレビ台を90度回転させます。90度 ?90 度だよな。90度回転させますね。テレビ台をこっちの壁につけます。で、ソファーを、今このデスクがある位置くらいに置いて、この向きでソファーに座って、ここにテレビが来るというような感じで、動かします。で、ベッドに関してはですね、まあ大きくは動かさないんですけど、まあ今こっちの壁にくっついてるのをこっちの壁にくっつけて、ここ通れるようにするって。だからベッドに関しては、30センチぐらいだけしか動かさないんで、まあこれは簡単だと思います。あとこのサイドテーブルもこっち側にします。ソファーの背中にベッドが来るというような感じになると思います。で、このデスクなんですが、これをちょっとね、今回、大幅に変えたいところでして、この白いデスクが、前は2メートルの長さあって、カットしたんですよ。で、カットしたあまりの部材でこのダイニングをね、作ったんですけど、これがいまいち使い勝手悪いんで、今回はダイニングとデスクを一緒にしてしまおうと思います。で、もうね、この白いデスク、やめます。ここにですね、これですね。前ダイニングテーブルでとして使ってたテーブルの天板があるんですよ。こちらに、このワークスペースも、こっちに移行しちゃおうかなと思います。で、ちょっとね、この天板は、ベッドの方で使いたいんで、まだ取っておきますけど、だからもうダイニングと、ワークスペースを、この天板の上に集結して、で、ここに置きます。ここ。で、手前側半分をダイニングにして、奥側をワークスペースにしようかなっていうふうに、思います。なぜかというと、こっちのテーブルの方が、天板の方が、強度があるんですよ。強度があるのと大きいから。まあ、そんな感じでですね、家具を置かそうかなというふうに、思っております。では早速やってしまいます。まずは一番簡単な、このテレビ台とソファーからやっていきたいと思います。でもそうですね。この椅子とかがね、後から取り出せなくなりそうなんで、これちょっと避けてからやります。では、一応このソファーとテレビの向きを変えたので、次どうしようかな。このデスクのワークスペースを一回全部取り外して、配線とか取り外して、で、そっか、この天板は使わないから、この天板を交換できる状況まで持っていこうかなと思います。とりあえずこのデスクの上にあったものとか、配線類ですね。
全部取り去って、こっちに仮置きしたので、この足になってるものを取り外して、ちなみにこの足は流用しますね。こっちの天板に。で、これね、なんでね、これ使わなくなったかっていう、使わなくなった理由の一つが、これアカシア材で作ってるんですけど、しなってきちゃったんですよね。反ってきちゃったんですよ、湿度で。その反り防止の鉄板とかが入ってないものなんで反ってしまったんですよ。で、こういうね、なんて言うんでしょうね。こういう感じの足ですね。まさにこの足なんですけど、これを使ってたんですが、この、奥行き全部覆うタイプの足だと、片方は、このアカシア材の天板でも使ってたんですけど、この足をつけてた側は、損なかったんですけど、さっきお見せした黒い足をつけてた方はしなってたんですよ。だから両方ともこのタイプの足にしたらしなんないんじゃないかと、損ないんじゃないかと思うので、そういう運用にしようかなって思います。で、このね、白い、デスクの天板を何に使いたいかっていうと、今度この、ベッドというかマットレス、これ下に直接直置きしてるんですけど、今度、ベッドをちょっと高さを上げる、DIY をしようと思うんですけど、ベッドのヘッドボードが欲しいんですよね。ちょっと見た目的に。今ないんですよ。なので、ちょっとそれに使いたいので、これは取っておきますが、とりあえずここまで作業進めたんで、ちょっと休憩がてら散歩でもしてきます。あれ、このおなじみの景色の、ここの空き地、家が建つかもって言ってたところ、なんか2、3日前に見たときは、重機とか、このトイレとかあったんですけど、今日来たら、ロープが張られてて、あそこなんか早速、コンクリートの基礎が出来上がってますね、あれ。2、3日前に見たときはなかったのに、仕事が早い。だからもうあそこに1軒家は建つってことですよね。だからここにもう2軒ぐらいは建てられそうなんで、そのうち建ちそうですね。いや、これ絶対ここ建ったら眺望いいと思いますよ。この前のお家もそうだろうけど。はい、ということで帰ってきました。そしたらば、この、デスクのこの足と天板を分離させて、こっちの、こっちの天板に足を付け替えます。
夕飯です。うどん。これはなんかこういう乗せるだけの天ぷらみたいなやつです。すごい。これあるだけでめちゃくちゃ本格的になりますね。味が理想に近づきます。てか乗せるだけっていうのが簡単でいいですね。